可愛らしいシーズー犬にはいくつかの一般的な病気があります。一つは皮膚病で、シーズー犬の敏感な肌によく現れます。アレルギー、心筋感染症および皮膚の湿潤性炎症がその一部です。またレシッカンもシーズー犬によく見られます。眼球突出や遺伝性緑内障などがその代表的な例です。また歯の問題もシーズー犬によく見られます。歯周病や歯の欠損が一般的です。このような問題を予防するためには、適切な皮膚ケア、定期的な眼科検査、そして適切な歯科ケアが重要です。シーズー犬の健康を保つためには、獣医師の定期的な診察と飼い主の注意深いケアが必要です。